ベースの佐藤さん、実はウクレレも弾けるんです。1曲だけウクレレの曲を演奏します。次歌う曲は、いつもいつでもという曲です。僕はすごくこのワンマンライブでもそうですし、いろんなことに関しては仕事でもそうですけど、すごく心配性というか気にしいなんですけど、心配したり気に しすぎたりとか考えすぎたりするんですけど、よくこう考えるなとか心配するなって言われるんですけど、そう言われると余計にまた考えてしまうというか、そういう人は多いと思うんですけど、なのでもう心配してもそれだけしたらいいさみたいな、そんな感じの曲です。それを優しく言葉に変えて歌った曲です。いつもいつでもという曲を聴いてください。